Engine for the Life。 車で行こうです。今回紹介するのはメルセデス・ベンツのフラッグシップ BEV EQS です。エンジン車のフラッグシップである S クラスと同じく S の称号を持つ EQS、 メルセデス・ベンツならではのラグジュアリーを極めた BEV の実力を探っていきます。 EQS はメルセデス初の BEV 専用プラットフォームを使ったモデルということで、その快適性や走りに注目です。はい、ということでポイントを見ていきましょう。 EQS はメルセデスが考える次世代のラグジュアリーを具現化したモデルです。 BEV 専用プラットフォームを採用することで、従来のエンジン車ではできなかった広い室内空間を実現。クーペを思わせるエクステリアは空気抵抗を極力減らす配慮がなされ、 CD 値 0.20 を達成しています。インテリアは次世代のラグジュアリーにふさわしく、デジタルな要素を大幅に取り入れています。運転席、センター、助手席の3つのディスプレイを1枚のガラスで覆う MBUX ハイパースクリーンは EQS を象徴する装備の一つです。パワートレーンは2種類。 EQS450 プラスは後輪にのみモーターを搭載して、システム出力は 245kW。 メルセデス AMG EQS53 フォーマチックプラスは前輪と後輪にモーターを搭載して、システム出力は 484kW となっています。どちらも 107.8kWh のバッテリーで、 EQS450 プラスの航続距離は 700km となっています。メルセデス・ベンツ EQS のグレードと価格はご覧の通りとなっています。 EQ モデルのフラッグシップ、どんな世界を提供してくれるのか楽しみですね。そうですね、ということでこの後はいよいよ試乗です。後輪駆動の EQS450 プラスを高速道路と一般道で試乗します。メルセデス・ベンツが考える電動化時代のフラッグシップ EQS。 今回は EQS450 プラスを岡崎五郎が検証します。Engine for the Life。 さあ今日はメルセデス・ベンツのバッテリー EV EQS に乗っています。メルセデス・ベンツっていうとモデルによってヒエラルキーがついてるわけですよね。やはり EQS っていう名前がついてる時点で、これはフラッグシップなんだなということが分かります。とはいえS クラスはやはり威風堂々とした雰囲気を持っているんですが、この EQS はクーペスタイルですよね。で実はこれリアに大きなハッチゲートを持っている、ボディタイプなので、そういう意味でもエンジンを積んでいる S クラスとはかなり立ち位置意味合いの違ったフラッグシップということになります。さらにおっと思うのがインテリアなんですよ。実はこれ105万円のオプションの大きなスクリーンついているんですが、ここまでデジタル化を進めるとどうしても無機質な感じになりがちなんですけれども、いやそうなってないのがやっぱりすごいなと思いますね。さあ料金所からのフル加速です。はい、結構速いです。でもう一個面白いなと思ったのが、あんまり角が尖っていないんですね。よく観察していくともう本当にドーンとくるんじゃなくてスッと上がっていく、人間の期待値以上のものを出して、驚かせたりはしないという高級車を作り続けてきたメルセデスらしさを、色濃く感じます。この車コイルベースが3.2 メーター超えているので、当然ながら高速道路走ってる時のゆったり感とか高速直進安定性なんかは
全く問題がないというよりも、いやいやもう素晴らしいレベルにあります。あと感じるのは 2.5 トン超えというとてつもない重量を本当にうまくこなしているという点です。もう路面がうねったらきれいにこう足を動かして追うように走ってくれている。シャシーだけでもメルセデスに乗っているんだっていうことを感じさせてくれる、そういう個性をちゃんとこう演出できているのも素晴らしい点です。はい、一般道に降りてきました。いやもうね、本当に乗り心地最高ですね。しかも重量 2.5 トン超えてるんですけれども、プラス3名乗車でも余裕の塊、当然ですけれども本当に余裕の大きさというものが、プレミアムカーにとって重要なんだなっていうのを改めて感じますよね。この長さで 5.5 メーターっていうのは相当小回り利くんですけれども、実は今日乗ってる車には月々に直すと5000円のサブスクで後輪の操舵角がさらに大きくなって10度、動く、そういうオプションがついています。そうなるとこの大きさの車で最小回転半径がなんと5メーターになるんですよ。はい、いつもこれね切り返しをしなきゃいけないところなんですけど、軽々回っちゃってますね。人によってですけれども、年間6万円払う価値はあるかもしれませんね。はい、ワイニングに入ってきました。明らかにラグジュアリー方向に振っている、そういう味付けです。でも本当にちょっと速度を上げてうねりのあるコーナーなんか入ってった時のこの姿勢制御、いなし、それからフラット感の演出、それから、接地感の伝え方あたりはうまいですね。さすがメルセデスですね。この EQS はバッテリー EV が持っている魅力っていうものを先日詰めたような、そんな車ですよね。さまざまな要素が、もう一体となって、プレミアムカーにはやっぱりバッテリー EV って向いてるよね、合ってるよねということをユーザーに力ずくで納得させられるような、そんな凄まじい力を持っている車だと思いました。はい、それで安全性の評価に行きましょう。メルセデス EQS、 このようになりました。よくできましたですね。そして市場での平均燃費なんですけれども、1キロワットアワーあたり 4.9 キロとなりました。WLTC モードだと700キロなんですけれども、今回の値をもとに計算すると満充電528キロ走れる計算になります。相当大きい重い車にしては燃費いいと思いますね。ともちゃんどうでした？はい、後席座ったんですけど、居心地の良さもそうだし、静粛性もそうだし、素晴らしいなと思ってうっとりしてました。ですね。はい、ということで今回はインポーターの方にスタジオにお越しいただきました。メルセデス・ベンツ日本株式会社の上野麻美さんです。上野さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。この EQS という車、バッテリー EV なんですけれども、 S ってついてるからにはやっぱりメルセデスにとっては結構重要なで特別なモデルだと思うんですが、一方で既存の S クラスとは随分違う車ですよね。そうですね、EQ シリーズの中ではやはり S がありますのでフラッグシップにはなるんですけれども、やはり今回この CD 値といったところと、0.2 ですね、を 0.20 を実現するためこのクーペスタイルになっております。このクーペスタイルを実現することで、室内とあとラゲッジスペースの、スペースですねが、実はラゲッジスペースに関しては S クラスよりも大きいという形になっておりますので、そういった意味でもすごく重要なモデルとして投入いたしました。なるほどね。S クラスっていうと代々偉い政治家の方とか企業のトップとかそういう方が運転手付きでショーファードリブンでね、後席に乗るみたいなそういう使われ方もしてきた車なんですけど、この EQS に関してはどちらかというとスタイルも含めてもうちょっとパーソナルな感覚を大事にしているような印象を僕持ったんですけれども、いかがですか？ありがとうございます。実際に、ご自身でドライバーズカーとして使っていただいても、その不便を感じないような形でやはりラゲッジスペースが大きかったりですとか、やはり快適性も含めた、部分を S クラスのセダンよりも重視しているというのはあります。あとやっぱりインテリア、MBUX ハイパースクリーンですか、
あれには度肝抜かれましたね。ありがとうございます。やはりもうパッと室内に入ってやっぱりスクリーンの大きさといった部分もかなり衝撃を与えているかと思うんですけれども、やはり使い勝手も含めてかなり今までのメルセデス・ベンツ UX よりもより進化したものを入れることで、やはりこの電気自動車という新しいもの好きなお客様とかにも触れていただけるようなインフォテインメントを入れております。ではここで EQS450 プラスのユーティリティチェックです。まずは後席に乗り込みます。4ドアのクーペスタイルに見えるんですが、開けていくとこんな感じで開きますね。そしてここ実はサイドウィンドウサッシュレスになっていて、開口部をしっかり稼げるようなレイアウトになってました。着座位置は少し高めになっています。そして天井は少し迫ってはいるんですが、横方向は広めに取られているので、乗り込みやすい印象です。で実際の空間なんですが、その前にこのようなとても感触のいいクッションがですね、肌触りいいんだよね。設定されてまして、そうなんですよ。でこれシートベルトを締めて空間を測ってみたいと思います。まず膝周りですが、身長162センチの私が座ってさすがに余裕がありますね。げんこつ 4.5 個分ありました。そして着座位置高く見えたんですが、実は座ってみると頭上は結構取られていて、げんこつ 2.5 個も入ります。でさらにアームレストなんですが、これを引き出していくと、これ実はリアのエンターテインメント系とセットのオプションでいろいろついておりまして、ベースにドリンクホルダー2つあるのに加え、例えばスマートフォンのワイヤレスチャージであるとか、あとはここにですね、なんとタブレット端末が内蔵されてまして、インターネットでいろんな検索をしたりいろんな設定ができるようになってました。ラゲッジスペースです。ハンズフリーオープンに対応しています。電動で開閉してくれるので便利なんですが、このようにハッチバックスタイルになっているので、セダンと比べると開口部圧倒的に広くて荷物が入れやすいですよね。で床は結構低め、垣根は少しあるんですが、横方向はこれぐらいですが、奥行きがかなり広く取られている印象です。でさらに電気自動車なんで実用面どうかなと思って床下を見ていったら、実はここにちょっとした収納スペースがあるのも嬉しい部分でした。シートアレンジは60対40の分割可動式、臨機応変に長尺物が積めるのは実用的です。今回メルセデス初の BEV 専用プラットフォームを採用しましたということなんですが、他の今までの車種っていうのはエンジン車もあるけどバッテリー EV もあるよっていう兼用っていうのがやってたじゃないですか。専用にしたメリットってどんなところにありますか？やはり内燃機関ベースですと、どうしてもエンジンですとかパワートレーンといった部分の、ちょっと一部電気自動車にとってはいらないスペースというのができてしまうので、そこをやはりBEV 専用にしたことで、やはり室内の空間もそうですし、使い勝手ですね、あとはやはりこのエアロダイナミクスといったところには大きく貢献していると思います。0.20 ってちょっと考えられない数字だったじゃないですか、ちょっと前までは。0.3 切ったらいいよみたいな、なんかすごいやっぱりこれバッテリー EV ってどうしても航続距離を稼ぎたいってなると空力ですよね。そうですね、やはりバッテリー大きなバッテリーを積んでおりますので、やはり重さというのはあると思います。そこをやはり感じさせない、重いものがもう真ん中にあって安定性としてはすごくいいんですが、やはりその加速性の部分でその重さを感じさせないといった部分ではやはり空力っていうのは一つの課題にはなります。でね、今回この乗って感じた部分っていうのはとてもメルセデスだったんですが、プラスそれ以外にも V2H、V2L っていうね、車の電気を家にも使えますよっていうの、これ輸入車としては珍しく採用してきた。これは相当ジャパン頑張ったんじゃないですか、本国と。正直申し上げまして、頑張りました。本当になかなか地震が多かったり災害が多い国として日本から何が大事なのか、電気自動車プラグインハイブリッド何が大事なのかというのを正直10年以上訴えかけた中で EQS で、実は EQS で V2H、V2L がついている EQS は日本が初めてで、今ではまだ日本唯一なんですね。今後他のマーケットにも展開していくと思いますが、そういった中で本国ドイツが、日本の電気自動車のマーケットをすごく大事にして、採用してくれたという背景があります。そうですね。はい、上野さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。この後は評価です。Engine for the life. さあここで EQS の評価に行きたいと思います。僕の評価は
このようになりました。これは新しい時代の到来を全身で強烈にアピールしています。走り、それからデザイン、そして乗り込んだ時のもう本当に新しい未来を感じさせる、ユーザー体験ですよね。そういったものが本当に素晴らしい。これですから一回ぜひ実車を見てください。そしてできれば乗ってください。そうすると僕の言ってることがもう本当にスッと入っていくと思います。で、バッテンはですね、そんな EQS 素晴らしい部分がたくさんあるんですけれども、ブレーキのタッチだけはねちょっと馴染めなかったんですね。EV のブレーキって回生ブレーキと摩擦ブレーキを両方を使って強調させながらやるんですけれども、そこの部分でうまくつながりができていないということもあって、ちょっとブレーキのタッチだけがね、僕にとっては違和感が残る仕上がりでした。はい、私は丸なポイント、これはメルセデス EQ のフラッグシップモデルとして内外装デザイン、実用的なパッケージングの新たなチャレンジですね。五郎さんもおっしゃってましたけど、電気自動車って新しい体験っていうのはすごく重要な要素で、そこは空力を考えたスタイリングもミステリアスな雰囲気さえ漂わせてますし、それでいて EV 専用のパッケージングは車内も広く取られていたり、あと荷物が積みやすかったりと、そういうメリットも生まれています。今後いろんな EV 出てくると思うんですが、メルセデスのことですから、いろんなチャレンジしてくるだろうなと思いました。で、バッテン、これは 2.5 トンを超える車重は、機械式のパーキングだとちょっと厳しいかも、重量の制限があるところがありますので、どれぐらいの重さに対応してくれるのかチェックをして利用していただく形になりそうですね。はい、ということで2人の評価はこのようになりました。 Engine for the life. さあ、今回メルセデス・ベンツ EQS を取り上げましたが、ともちゃん改めてどうでした？はい、なんか電動化っていうと無機質なものになりそうだなという印象だったんですが、さすがメルセデスでやっぱり人を中心としたいろんな工夫が見受けられる車だなと思いましたね。もうだから無機質になるって全然そんなことはないっていうのが乗って触って分かったなという感じはしましたよね。一方で、メルセデスってすごい電動化で今オールラインベブ揃えてるじゃないですか。で、このまま発表を元に行くとガソリン車買えなくなっちゃうんじゃないかなみたいなことを心配されている方もいらっしゃると思うんですけれども、今後のメルセデスって電動化っていうのはどういうふうに進めていくんですか？はい、私ども2030年ですね、市場の環境が許す地域においては、EV オンリー、EV オンリーということを宣言しております。ただもちろん日本がそこの中に入るか環境が許すかといったところは、今後の市場に受け入れられるか、お客様が選んでくださるかというところも見ていかなくてはいけないので、ガソリン内燃機関のエンジンがいつ終了するというのは明言しておりません。なるほどね。非常に現実的な方法だと思うんですが、一方でやっぱりね、石油も限りある資源なので、それを大切に使っていくっていう意味ではバッテリー EV 増やしていかなきゃいけないっていうこともあると思うんで、そこら辺はやっぱり僕は魅力的なベブをどれだけ増やしていくのかっていうとても重要だと思うんですが、メルセデスはそこら辺は相当徹底的にやってますね、今ね。そうですね、EV オンリーに向けて車種もラインアップも増やしています。ただやはり電気自動車の静寂性とか加速性といった部分、だけではなく、メルセデスらしさがすごく残っている電気自動車ですので、ぜひ皆さんに体験していただきたいです。そうですね、こればっかりはね、100分には一見にしかずでね、乗ってみるのが一番だと思います。それではまた来週。旬のニューモデルをモータージャーナリストの岡崎五郎と藤島智子が徹底紹介する車総合情報番組、それが車で行こうです。 TVK では毎週日曜夜10時、再放送は毎週土曜朝11時で好評放送中です。また番組のホームページからは過去の見逃し配信や放送内容が簡単に検索できます。皆さんのより良い車ライフにぜひお役立てください。Engine for the life.